MC レイチェルだよ。 MC マミコだよ。チェルミコだよ。5月30日土曜日夜8時半チェルミコのでもまだまだ土曜日始まるよ。絡まった絡かった奴らは浮かに行っちゃった。誰に頼まれたわけでもないのに止まらねえ腕。ここでは誰もが王様なのね。手が長続きする気がしないとかそんな性格で何が悪い。正しげなもんは好きがやおだまり君無責任心地急ゼログラビリ。うるさいな邪魔しないでね。一発派手にやってみようや。飲みそうイマジネーション見たもギターもそれ全部血になる。飛べる飛べなめさしとけ。頭ん中も完成形見えた。頭ん中も自由自在。心の網目細かくして最強の世界できちゃってる。チェルミコのレイチェルです。マミコです。チェルミコのでもまだまだ土曜日ラップユニットとして活動している私たちの YouTube ラジオ番組です。今聞いてもらってるのは私たちチェルミコのイージーブリージーです。皆さーん皆さーんスターになっちゃった。TBS ラジオさんでやっていたチェルミコのでもまだ土曜日っていうねラジオの番組のスピンオフ的な感じで今回が6回目ということです。はい、ベアーズたちチェルミコのウィキペディアが充実したぞー。イエーイ。いやまあそうなんですよ。まあまあね、単純に分量は増えたからね。うん、増えたね。前回ね聞いてくれた人はご存知だと思うんですけれども、うん、チェルミコのウィキペディア情報が浅い問題っていうのが、うん、勃発しまして、はい、あまりにも書いてあることの内容が薄いし、うん、不正確な情報も書いてるしこれ良くないよっていうことで、うんうん、ベアーズから募集して、うん、どんな情報載せていこうかっていうのをね聞いたんですよね。うん、もう大体載ったね。大体ね必要なものは、うん、みんな見てくれたかな。見てくれた。私はねちょっと見たけど変わってたね、うん、変わってたね。私も見たけど変わってたよ。でもあんまアーティストのやつじゃなかったけど、ね、いやそうなのよ。アーティストじゃなかった。結局ねあれダメだよ。なんかアーティストエピソード欲しいよね。欲しい。なんか初めてさライブ出た日の話とかさ。そうだよね。インタビューですごい言ってんのにさ、うん、いっぱい大事な話してんじゃん。曲作るときはさ、ね、どうやって曲作ってるかとかってさ、うん、そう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 なんだちゃんとやってるのにさ読んでるインタビューマジでくだらねえ小話ばっかなんだよ本当に。だから知らないんだよみんなうちらのことを。あーそっかアーティストってこと。アーティストの面だってささっきさ、うん、打ち合わせの時にさ今日かけたい曲なんか一応予備で聴いときますけどぐらいの感じでさ聞いてさ、うん、あじゃああんまり流してない曲あるから、うん、1,2,3 なら流してくださいって言ったらさ、うん、え何ですかそれみたいな泥棒が。信じられなくない泥棒。うちらのこと何だと思ってんの。うちらの曲聴いてそんな曲あったんですかって。そうそうあれみたいな。マジフィッシング3周しろよ。マジで聞けよ。聞いてアーティストなんだってばちゃんと。おふくろくんとやってんだよしかも。そうだよあのおふくろくんとやってんだよ。マジでいい曲だよ。本当にダメだよ。なんかねそうだから 1,2,3 はこのようにして生まれたみたいなとかさわざわざさ番組とかでさ、うん、なんかやったりしてたのにね。書かれないの。書かれないよね。一曲一曲ライナーノーツで書いてほしいよね。本当だよね。もうまあでもまあまあ、うん、まあ第一歩だからね。そうだね、うん、いろいろ書いてもらってね。はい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 。ピスタチオを殻ごと食べるけうな字に書かれてるし、うんうん、あまだ書かれてんのそれ。確か書かれてるっぽいよちょっと。
殻ごと1回だから、うん、1回だけなんだけどね、うん、常に食べてるみたいな書かれ方してるの、うん、とあと私の、うん、私がレイチョルっていう誰せめてレイチェルはさ取っといてよってもうだからそっくりさんみたいなもうなんかキサラのさキサラの人になっちゃってるから私がレイチェルレイチョルはモノマネ芸人さんみたいな名前にされちゃってるしウィキペディアちょっとねこれ聞いてまた反省していろいろ書いてほしいですね。そうだね、あんまり あの編集すると凍結されるらしいんでそのほどほどにね。こんなんで凍結されたらたまったもんじゃねえな。たまったもんじゃねえな。こんなに真実を訴えてんのにさ、嘘でしゅとか言ってさ、こちゃおーみたいな、えいとか言ってさ、凍結されちゃうんでしょ。ほんと最悪だよ。だからほどほどにね、そんな感じでね、いろいろこのね、ラジオの中でね、動いてきてるんだけれども。うん、新型コロナの影響でね外出自粛が続く中何かみんなにできないかと思いリモート収録で始めたこの、はい、でもまだ土曜日なんですけれども、うん、4月25日から毎週土曜日に配信してきたけど5月25日に東京でも緊急事態宣言が解除され、うん、この先のいろんなね目処が立つかもしれないので毎週配信は今回で終了ですと。これね、それをお知らせしたかったのに。ああ、やだ。でもね、まあ、でもね終わりじゃないから、うん。そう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 。リモートでもラジオできることっていうのが分かったんで、そうそうそう、まあこれから不定期でね。そうそう。なんかつどつどできたらっていう。うん、気分が向いたらなんかね、うん、やるぐらいの感じでね。だからもう逆に週5ぐらいになっちゃうかもしれないしね。毎日。不定期だから。うん、確かに。うん、定期、うん、そのね感覚は分からないけれども、うん、まあ、やっていきたいなと思っています、はい、よろしくお願いします。はい、では改めまして次はねいつ言えるか分からないのでこれだけは覚えておいてください。私たちはあくまでもラッパー、トークのプロではない。そう、プロではない。どうせならこれもウィキペディアに。ラジオにおいては単純に20代の女子2人、女子なら友達と一緒に会話してる感じ、男子なら女子の会話を盗み聞きするような感じ、気楽に聞いてください。はい、土曜日の夜じゃなくても私たちと一緒にいつでも楽しんでください。はい、メールも待ってます。アドレスはでもまだまだ @gmail.com、 ローマ字一つながりです。点とかハイフンなしでよろしくお願いします。はい、ツイッターでもハッシュタグでもまだで盛り上げてください。それではチェルミコのでもまだまだ土曜日第6回聞いてください。チェルミコのでもまだまだ土曜日、チェルミコのでもまだまだ土曜日、チェルミコのでもまだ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 土曜日、チェルミコのでもまだまだ土曜日、チェルミコのでもまだまだ土曜日やってます。今まで週5で会ってたのに今や週0状態の私たち、お互い何をやってたかわからないので近況報告。1週間ね、もうそんな毎週ないよ。なんかなくなってきたよね。なくなってきたよね。何してたかわかんねえんだよね、普通に。だって変わんないんだもん、本当に。変わんない。料理して、なんか本読んで、うんうんうん、水飲んで、うん、寝たりして。なんかさ、うん、家とかをさ、こう設備を強化するのとかも結構もう強化し終わったんだよね。うん、そうそうそう、わかるわかる。飽きてる、この現実というゲームに。これウィキペディア行きです。やばいです、すぐウィキペディア送りにされちゃう。やめて、そういう場所じゃないから。そういう場所じゃない。なんかでもあのさ、昨日エゴサしてたらさ、うん、なんか山里さんがさラジオでうちらのこと話してくれたらしいじゃん。あ、そうそうそう、話題になってたの。そうなんだよ、うん、なんかすごいツイートされてたよね。何水曜ジャンク、うん、山里さんがね、うん、それ、うんうん、その枠誰にするみたいな、次。え、おーおーおー。いや、絶対ないけど、そう、それで、うん、リスナーからそう、募集してて、メールを。うんうんうん、その中で、誰だったっけな、はがき職人の名前忘れちゃったけど、チェルミコは、なんか、マジリアルで、にあるんじゃないですか、みたいな感じで言ってて。へー。一回お会いしたじゃない ?TBS のデモまでやってる時。そうね、少し挨拶させてもらったね。
そう、その話をしてくれて、あの、ひめちゃん、宮崎さんが、チェルミコね、知ってるよ、つって面白いんだよね、みたいな感じで話してくれてさ。え、覚えててくれたの？そうそう、覚えててくれて。で、その、山田さんの作家さんの、うん、あの、ブースにいる作家さんとかもさ、そう、チェルミコ面白いよね、みたいな感じで、こう、と話したりとかしてさ。で、ひげちゃんが紹介してくれたんだけど、なんかもう、チェルミコ側にいたんだよね、って言って話してた。俺側じゃなくて。うちらの。そう、もう、チェルミコ側にいたから、これ本当に、これ、チェルミコはリアルだから、マジでやめてって。言ってたリアルなんだ、うん、嬉しい嬉しい、そんな話はしてくれてたんだね。そうそうそう、いやたまにねそういうね、うん、なんかこう影響力のある人とかが言ってくると、うん、エゴサがね華やかになっていいねそうだね、明るくなったよね、うん、ちょっと明るくなる、そうそう、ね、嬉しい嬉しい、うんうん、あとあれかな、うん、あのそれこそチェルミコベアーズ、このデモマダの中でできましたけど、ファンクラブっていうかファンコミュニティ、そこでねなんかグループチャットっていうのがあって、うん、なんかこうファンの子たちと一緒にこうチャットをするんだよね、我々がみんなで LINE できるみたいな感じで、そうそうそう、なんかさやっぱ早いねレスポンスが、みんなみんななんかすぐ打ち返してくるよね、なんか同世代って感じがすごいした。確かにね、わかんないよ、うん、チャット世代かもよ確かに昔チャットでブイブイ言わせてた人たち確かにインターネット黎明期に、まあわかんないけど、とにかく早いよね、早かったよね、楽しいよね、なんだっけ、ね、どんな話したんだっけ、可愛いグッズ出したいっていう話して、どういうグッズ欲しいとかいう話して、うん、で、なんかアパレル出したくねみたいな話して、うん、マミちゃんのアパレルの名前決めたりしたんだよね。そう、なんか鳥貴族になりそうだったよねブランド名がいや、なんで本当に鳥貴族のデザイナーになる。あと本当にみんなすごいボケるね、うん、ボケタイプなんだよね、すごいボケだよね、意外とね。あと普通にさ、私のことさ、まっちゃんって呼ぶんだねそこにすごいびっくりしちゃってそれこそね、早くないって、そう、すごい順あれ、それは多分そのチェルミコのファンコミュニティの話とかでもしてたけど、うん、そう、あだ名がねやっぱまっちゃんっていう、いやだから呼ばれたことないのマミコのあだ名はまっちゃんだし私のあだ名はリーダーだからだからみんなまっちゃんって呼んでくれてたよね。いやなんかもう自分のことと思えなくて笑っちゃうんだよね毎回丁寧にまっちゃんじゃねえしって言ったよねだから呼ばれたことまだ私が慣れてないからさもうちょっと、ね、頑張って慣れてきたけど、でもすごい楽しい、みんなさ、あとあれとかやったよね、すごい、何おすすめの動画のリンク貼ったりとかさもう友達じゃん、友達みたいな楽しいやつ一番、うん、ね、ちょっと10分15分ぐらい、うん、あのチャットしようかねみたいな思ってた、あっという間に時間経ってたよね、うん、うん、あっという間だった、30分以上私やってたし、あれ楽しい、私先に抜けたね、抜けたね、眠くなっちゃったんだよ、なんか早いな、結構浅かったけど、うん、本当になんか眠くなっちゃったね、ご飯食べて、そんな感じだったかな、そんな感じだった、まあまあ、なんかちょっとずつレコーディングを始めてみたりとかね、始めてみようかななんてね、うん、言った感じかな。曲はね、あの全部いろいろ作ってきてるから、それをちょっとずつね、うん、あのレコーディングして形にしていくっていうね、そうだね、作業を今していますね、早くみんなにちょっと聞けれるように頑張りたいと思っておりますけど、ちゃんとアーティストですからねちゃんとねアーティストしてっから、うちらしてっからよろしく頼むわ、よろしくお願いしますわ、うん、曲を泥棒に覚えてほしい一曲、チェルミコで1237。
面三回立ち君の声右耳1、2、3、7もうないなら See everyday もつわいそこで待ってる CO2 サードホテルで夢中炎のままメリーゴーランランラ今日もまた昨日向くまま炎を見た叱る人いないアダルト気楽ば簡単に笑うピカブハハハハハ何が違う Me and you 扉を開く新宿 Again Series Zero 交流収拾 Can you take the garbage out There is some elephant in the room チェルミコで1237でした。では5月30日でもまだまだ土曜日前半戦はここまで。後半戦は前回募集したチェルミコがフェスに出たらやってほしい演出メールを読んでいきます。チェルミコのでもまだまだ土曜日